ジックファイヤーか。マジックファイヤーじゃないよ。アートファイヤー。ートファイヤー。焚き火にポンと入れるだけで魔法のような虹色ファイヤー。アートファイヤー約30分大容量 30g。これだ。声が重すぎる。何それ。TSUKURUさんからもらったんだよ。TSUKURUさん、ありがとうございます。ありがとうございます。出発進行。アートファイヤー。ちょ待てよ。ちょ待てよ。
ファイヤアートファイー焚き火にポンと入れるだけ魔法のような虹色ファイヤーアートファイヤー約30分大容量 30g